じゃあ、はい、はい、なんだよ急になんかスタッフの、まあ、ちょっと会議だよ、会議、はい、ということで急遽座っていただいてるんですけども、うん、以前ラストノック、うん、あなたの悔い残ってませんかっていうことで ね、はい、7月いっぱいで締め切りさせていただいたと思うんですけども、うん、なんと今回25名の方が応募いただきました。チーム作るって言ったら一人も来なかったけどな今回、今回ね、ありがたいね、はい、いやすごい、いや本当に俺の涙も溜めてるぜみたいな。もう溜めてますか？もう溜めて、もう溢れそうだ、はい、それがですね、全国からですね、はい、応募いただきまして、今日はそのメンバーを、うん、このチャンネルで、まあ、スタッフ含めて豊さんと古井さんと選んでいただこうということで、急に。いや何人ぐらい選ぶ？これはですね、球場が撮影の関係とかもあって、うん、限られた時間しか限れないんですね、うん、っていうのもあってメンバーは11名に絞らせていただこうと、うん、絞るっていうか使えない人もいるわけでしょ、なかなか。そうですね、うん、はい、使いにくい人もね、はい、なのでこうせっかくね、応募いただいたので、みんなのこの理由とか、うん、まあ、場所とか、まあ、そういったところでこう選んでいただこうという。9月16日だっけ。そうです、実施がね、実施が、まあ、投稿日じゃなくてね、はい、実施が9月16日。もうすぐですよ、1ヶ月もない。 ない急いでじゃあ先行しないとっていうことですか。そうです、はい、お、まあ、いや、まあ、例えば基準としたらどういう、まあ、感動がある人とか。そうですね、まあ、感動がある人か。まあそうだね、感動がある人っていうのは悔いは残ってないよね多分そうですよ。そうだよな、感動がもう一度欲しいから。まあそうだよね、悔いが残ってるっていう。やっぱ野球経験者それは多いですね、はい、野球経験者。このひろふみさんとかは先輩から理不尽な暴力 4、5キロを受けて、はい、で体162センチで小柄で野球肘が完治していなかったことだったりとか、うん、やっぱりその暴力が得だったので、ね、私は自分から逃げてしまいました。いやこういうこと多いでしょうね、例えばその4、5キロというか、まあね、まあ、昔は4、5キロもあったし殴りもあったし、うん、ね、蹴りもあったって、うん、うん、ただやっぱり そんなことよりもチームの中に溶け込めるか溶け込めなかったかっていう、その方針が自分に合ってたか合ってないかっていうのは大きいよね。だからうちの高校もすごく優秀な子がいて辞めてったんだけどさ、どうしたって聞いたら、うん、やっぱどうしても合わないという、うん、そのチームやり方とか、うん、まあそういう自分をしっかり持ってた子は辞めてったりだとかはしてたよね、うん、その経験者が目の前に。あ、そうなの？はい、坊主とかが嫌だったりとか。そうです、このスタッフはそうなんです、うん、坊主が嫌だった。そんなことそんなことないそれやっぱそうなんだ。でもそれはあるよね、ほらサッカーだったら別に。そうだね、いいけどとか、まあ、うん、あれなんで坊主だったのかな。まあ今でも坊主やけどさ。そうですね、まあなんか日本の、まあ、歴史とかあるんでしょうね。そういう、その例えば海軍とかそういうのってそうじゃないですか。まあまあ、うん、まあ、邪魔になるものとかね、うん、律するとか。全然邪魔、侍っていう意識なんですよ。あ、そうか。やっぱユニフォームって腹をくくるじゃないですか、うん、なので腹をくくって戦いに行くっていうところで格好は髪が伸びてたらいけない。武道の精神です、うん、それがキャリアやめていった人はいなかいます、います、よ。僕友達もそうです。軟式野球部に行った。公式の野球は坊主だからダメとか、推薦しか入れないとか、それも意味わかんないんですけどね、うん、推薦しか入れない。あ、まあまあ、それはあるある。だから寄せないんだよ。ダメなんですか。ダメです、ね、邪魔になるから。あれ、僕の時には智弁和歌山に行こうと思ったら和歌山県じゃないとダメでした。あ、今越境がすごいのにな、はい、珍しいね、はい、当時は。当時家を和歌山に引っ越しなきゃいけないと。ああ、そういうことか。住所を移せばいいんじゃないの。そういうわけじゃない。そういうことでしょ。すごいね、はい、まあ、そういうこともあってと。なのでですね、いろんな方があると思うんですけど、だって、ね、目の神経病によって選手としての野球続行が不可能になりました、まあ、例えば体の病気だとか、うん、いろいろ支障をきたすとね、ましてや目って言ったらね、やっぱこう反応が遅れたりとかすると危ないからな。この方は16歳です今。あ、だから今まさにやめてちょっとした時間経ってないぐらいなんですかね。気持ちの整理をつけたいかもしれないですよね、この企画で。その未練をいいじゃないですか、そういう人は。おー、まあ、いや本当に。38歳のこのヒロニーさんとかは高校1年の県大会でランナーと交錯して右肩脱臼、それ以降ボールを全力で投げる脱臼するようになり引退しました。
ったり、あと40歳の方、ぎっくり腰と限界を自分なりに感じた。俺もぎっくり腰で2回やってるからねその気持ちは十分わかるよ。いや、それいくつって言うんですか。現役時代の。現役の時ですか。だからセカンドベーススライディングして立ったらもう動かないんだ。どうやって帰ったんですか。いや、だからもう本当に牛歩でこうやって歩いてたらトレーナーが飛んできて、お前どうしたって言ったら、なんか腰が動かないって。初めての経験だったから、うん、ぎっくり腰も分かんなくて、うん、で、まあ診断がぎっくり腰で、はい、10日ぐらいで治ったかな。10日ちょっとぐらい、もうちょっとかかったかな。でも絶対安静。まあ絶対安静っていうか、もう無理だよね。動かないんだよ、靴下履けないんだよ。ですよね。靴下脱げない。いや、本当に、うん。いや、もう1回は神宮のトレーナー室が2階にあったの、はい、で6階室が1階にあって、ちょっとマッサージを受けようと思って階段登ったらぎっくり腰だ。試合前、試合前出られない、先生とか言ってどうしたのって、動けないって。そのまま、そのまま病院送り神宮の。腰の弱い人って大変だと思う。やっぱり、まあ、諦めざるを得なくなってしまうこともやっぱあるんですよね。まあ、そうだね。職業で野球やってたわけじゃないからね。ああ、だからしがみつくっていうこともないだろうけど、うん、でもやっぱり心行くまでやりたかったんじゃないのかな。そうですね。あとね、うん、22歳の達さんは高校受験の時に公立校に進学することができず私立の学校に進学したと、うん、そこの学校は推薦の人しか入れなくて、ああそういうことか、うんうん、入部することができなかった。で違うスポーツに取り組むんだっていう、うんうん、あ、やっぱそうなんですね。そっか、こういう方の方がすごい野球場に見に行ってファンなんですよね。だから大阪が多分おそらく阪神ファンとオリックスファンなんですからね。そうなのか、すごいですよこれやっぱり。あ、そういう学校のシステムで入れないのがある。あるある、入れないのがある。そもそも入れる人が決まってるってことですよね。入っちゃったからその学校に辞めることもできずに野球部に入ることもできずに、できないんですよ。だからもうそれリサーチしとけばよかったよな。まあまあまあ、そうなんですよね、うん、でもまあだけどな、15歳ぐらいで、うん、ね、そこら辺のリサーチ力があったかっていうとさ、え、入ってそうなのみたいな、気がついた時にはもう遅いもんな。そうですよね。未経験者ってどうですか。野球したことないですっていう人もいるんですけど。いや全然いいと思う。そしても全然、いやだってさ、未経験者だけどやってみたいっていうのはあるじゃん。でも機会がなくできなかったっていう、でも野球は好きでしょうがないとか、うん、でそういう人でも OK だ。いや、いいですね。悔いが残ってるかってなると少しちょっと何の悔いなんだろうなって思うけど ね、まあでもやりたかったっていう、うん、ずっとなんかこう秘めててとうとうできなかったっていうのがあるんじゃない、うん、でもそういう人はいいと思うよ。25歳の光一さん、中学3年間で一度も出られずに終わってしまい、野球が嫌いになりそうになり、高校も続けて野球が嫌いになるのが嫌で野球が好きなままやめたので、うん、悔いが残ってるので。そうだな、野球嫌いになりたくなかったから諦めたっていう、好きなままで終わらせたかったっていう、うん、さらに好きになっちゃうんですよ、これ。これ受けてこれ受けていや、それ断ち切るから断ち切れないですよ。いや、でもそうでしょ、ただそうだな、コマーシャルであるんだよ、うん、ね、いつもお父さんお母さんが車で送り迎えしてくれて、コマーシャルがあるんだけどね、で、その子最後の試合の時に、うん、思い出した今ここで来たんだが、まだ早いな、早いですよ、早いです。いやいや、お前知ってんだろ。知ってます。示しとくよ。お弁当作ってくれてありがとうってこう、ね、まだ野球続けさせてくださいって言いましたね。その両親はずっと試合も出れずに、おもんなさそうな子供を見てやめさそうやめさそうって思ってたんですけど、でも出れなくても野球を続けることによって子供の成長がすごい見てたっていう、そういうエピソードですね。いや、勉強になることってたくさんあるんだよ、うん、皆さんまだこれ会議だ、まあ、まだ会議だからな。そういうコマーシャルがあってね、うちの息子たちもサッカーやってたけどさ、出れない子の方がすごく勉強になってるよ、社会的な勉強をしてる。出てる人はサッカーの成長はあるけども、出てない人は社会的な人としての成長はある。だからすごく分かる気持ちがね、まあ、出れなくて悔しくて、だけど野球を嫌いになりたくないと、でもそういうふうに思える自体が俺成長してるなと思うの、うんうん、この子はね中学3年の時にそういうふうに思えたっていうのは、うん、
だからレギュラーの人には分からないことを経験してきてるってことですよね。そうそうそう、うん、だからスポーツのいいところってさ、うん、やっぱそこのルールがあり、うん、そのルールを破ると罰則があって、まあ、例えばアウトになったりとか、うん、あそういうことになるじゃない、うん、だからその出れなくてもそのチームを支えるとか、うん、こういう準備をしておいたらチームは助かるんじゃないかとか、うん、だからすごい社会的な勉強はしてると思う。だから全然もうレギュラーじゃなくたってもう堂々と来てもらいたいよね、うん、そうですね。でもやっぱりいるんだな、そういう思い。あ、これは愛知の大山さん35歳の方、高校の夏の大会で4三振だったので大学でもやろうと思いましたが大した成績残せなかったのでやめましたっていう、うん、最後のノックだからね。もう打てないよ4三振そうですね、打てないよ。そうですね、ノック受ける方ですもんね。もう打つことはないんですけれどもね。あとは、普通に例えば習い事で空手をしていて多分野球ができなかった、多分それはまあ家庭の事情だったり、まあそうだな、親御さんがありますからね、今ね。そうそうそう、あるよね、いろいろ環境が。だって少年野球だってやっぱりそのお母さんとかお父さんの送り迎えとかやっぱね、行かないと、大変だよ、協力がないと続けられないと思いますもんね。ボールに対して怖がりだったこともあり、技術的なことを覚えられず野球の練習が嫌になったのでやめました。うーん、豊さん、高島屋で会った人もいますよ。高島屋、はい、以前横浜高島屋のサイン会の時、豊さんとトイレが一緒で、ハンカチを渡してご縁もあるので、うん、ぜひともノックしていただきたいです。覚えてます、覚えてますか。この方はちなみにケツバットをされて断念したらしいです。ああ、それだったらいいけど、はい、まあ例えば俺の一物を見てないからってそういうことじゃないのか。そっちのノック、そちらノックじゃない、そっちのノック。いや、それは何、ケツバットがあるでしょ。ケツバットが嫌だったんですよ。嫌で野球断念したんですけども、豊さんにも会ったことが、豊さんにも会ったことがあって、横浜のデパートの高島屋でトイレで会った、駅前のね、でハンカチを貸し借りをした、はい、俺が貸してもらったの、ハンカチを渡した、はい、そうだよね。豊さん借りたんですか。多分どういう状況なんですか。知らないと言っちゃうとハンカチ貸してくれって言うんですか。いや、だからサイン会でしょ。サイン会の前か後かなんかで、うん、トイレその前に多分行ったと思うんだよ、はい、その時に服もがないって言って隣に、まあ、当時はあんなバーなんてないから、はい、空気が、空気の、はいはい、あの紙もなかったんじゃないかな当時は。そんな時代ですか。いやいや、だってみんなハンカチ持ってるからさ。なかった、なんか使えますかみたいな言われたんだって。ああ、で借りたと、うん、すごいですね、時を経てね。もうでもそれ考えるとありがたいな、ファンって。すごいですね、そのハンカチを使ったっていうことを覚えててくれるんだもん、うん、そのハンカチがまだそこの手元にあったらびっくりしちゃうんだ。いや、ハンカチ王子ですよ。そうだね、いや泣いちゃうよまた泣いちゃう、泣いちゃうそのハンカチでこんな涙を見てください。すごいですよね。いや、だから本当あの下が16歳から上は64歳の方まで、うん、幅広く、幅広いですよ、全国から。64歳だと豊さんより上になります。上だよ、はい、今年64だったら同級生、同級生、おー、すごいね。太陽ファンでありますね、この方ね、64歳の方は、うん、横浜が2度目の日本一になった時に父に電話したら生きていてよかったと泣いたらしいです。ちょっと読みにくいですね。64歳の方は柔道部に入っていたためっていうことですね、うん、でもこう見ると年齢層、若い方多いですね。幅広いな、うん、いや、びっくりしたの、10代から来てるっていうのが、うんうん、でもこっから野球の思いをね、やりたかったっていう思いをずっと引きずって、まあ、いくつまで生きるかわからないけども、うん、やっぱ早くね、切り替えた方がいいよね。そうですね、あの時打ってもらったから切り替えられたとか、うん、思いが少し楽になったとか、うん、まあ、そういうふうに思ってくれるといいよな。だからこれがすごく思い出になるとかさ。そうですね、あとなんか新たなことに踏み出せる一歩にもなってほしい、ね、まあそれはもちろん、もちろん、うん、当日はまあ選ばれた方と豊さんが交流されるんですよね。まあもちろんしていただけるということですよね。いろんなお話も含めて、うん、あ、そうなんですね、はい、泣いちゃうぞ知らない、ま、ちょっとハンカチ用意しようし、そのハンカチ借りていきましょうか。あ、そ、あ、その方からね、高島屋の横浜のあの方からね。俺が今度貸したりして、あ、逆にね、そんなこともありつつ、その人は選ばれたの、まあ、これから、これからです、まあ、これから最終選考をね、これからそうです、そうです、どの方にするのか、はい、まあ、決めるので、次お目にかかる時にはもうこれはもうノックの
シーンになるわけですね、この企画自体。そうです、今日の企画の集合のところからスタートしますので、誰が選ばれたかっていうのを楽しみに次の動画を待っていただきたいんですよ。候補も何も出てないのに誰が選ばれるかっていうのもわからないんで、はい、もうこの中からってことですよね。この中から選んだ方を11名、今紹介した方の中にもしかしたらいますし、言ってない方もいますので、この中の11名と豊さんが何かしらまだ始めしているところからスタートすると思うので、うん、ぜひ待っていただけたらなと。え、当日はみんな何を着てくるんですか。思い思いで格好で、例えば空手やってた人、はい、道着だっていいし、あ、 OK なんですね別に、うん、で受けた後にはもう脱ぎ捨てるとまあそんなことしなくてもいい。そうですね、脱ぐ必要なんで必要思いを断ち切るわけするためにまあね、脱ぎ捨てると。なるほど、じゃあ当時のユニフォームだったりでもいいし、最後11名での最後ラストミーティングとかして、で、なんか豊さんとみんなで肩組んで栄光の駆け足とかだったらかっこいいですけどね。声が出ないね口パクで口パクでなんで口パクいいところでいやいや、だから俺下手だからさまあだけどコロナだから、まあそうね、まあ、ちょっとね肩組んでできないでしょ、ちょっと距離感はね、あるかもしれないまあ、BGM で流したいけど YouTube 側がな、ね、多分バンされるからね、まあ、どういう展開になるかは動画楽しみにしていただけそうです、ね、あとあのスタッフからそうです、はい、あのなんかちょっと協力をしてほしいというお知らせも、はい、はい、ということで、無事開催されるということでですね、はい、はい、この企画に際しまして、うん、協力したいっていう会社もしくは企業さんがもしあれば、うん、ぜひとも連絡いただきたいなと、うん、ということは夢に乗っかる企業ですもんね、応援してくれる、はい、後押ししてくれる協賛だな。そうですよね、はい、していただけたら非常にありがたいな。スタッフとしてもありがたいですし、うんうん、結構これ、はい、コースかかってやってますんで、はい、ぜひともね、うん、やっていただけたらなっていうのが我々からの依頼です。そうですね、豊さんもそうですね、なんか協力してくれる企業さんとかあったら嬉しいですよね。いや嬉しい嬉しい、うん、まあ、ぜひもう一回行くぜひよろしくお願いします。お願いします。